林の中を進む巨大な発射台。北朝鮮の朝鮮中央テレビが今朝、最新型の ICBM 大陸間弾道ミサイル火星19型の発射映像を公開しました。경애하는김정은동지의지도밑에조선민주주의인민공화국의최신형대륙간탄도미사일화성포19형시험발사가성공적으로단행됐습니다。発射場所には金正恩総書記と娘のジュエ氏とみられる人物の姿が。発射台が徐々に立ち上がっていく様子をまるで映画のワンシーンのように紹介しています。そして発射されるミサイル、その様子をさまざまなアングルで伝えました。北朝鮮によるとミサイルは最高高度 7687.5キロ、 飛行距離 1001.2キロ、 いずれもこれまでの記録を更新し、日本海の公海上の目標海域に着弾したとしています。北朝鮮は火星19型が ICBM の最終完結版だとしていて、その発射が伝えられたのは今回が初めて。金総書記は核戦力を強化する路線をいかなる場合も絶対に変えないと強調しました。今回のミサイルについて今日、林官房長官は、米国および韓国とも緊密に連携して分析を進めた結果、当該弾道ミサイルは新型の ICBM 級弾道ミサイルであった可能性があるというふうに考えております。また韓国メディアは、火星19型の弾頭搭載部が従来の火星18型と比べて丸くなっているとして、複数の弾頭を搭載できる多弾頭化を果たした可能性があると指摘しています。北朝鮮問題に詳しい専門家は、今回の進化についてこのような見方を示しました。北朝鮮から発射して、アメリカを飛び越して大西洋まで着弾するような飛距離を北朝鮮のミサイルは手にしつつあると。多弾頭化をするっていうのも技術的な革新としては重要なんですが、その前に北朝鮮が通らなきゃいけないのは、大気圏外から大気圏内に再突入する弾頭がものすごい熱を帯びてもそこに耐えられるようにする技術を確立することなんですね。そうした技術が親密度を増しているロシアから供与されれば、さらなる脅威となりそうです。